皆さん意味がわかると思うんですけど、はい、僕がやってるってことでね、はい、こんなんなんですよ、はい、僕もね、こんなんなんなんジーですボンです。ということで今回商品紹介です。はい、これなんて商品？モイストスカルプシャンプーアンドコンディショナーですね、うん、まあ言うまでもなく皆さん意味がわかると思うんですけど、はい、僕がやってるってことでね、はい、こんなんなんですよ、はい、僕もね、こんなんなんこんなんなんです、ね、俺より若いのにね、はい、で、これね、見本品って書いてあるんですよ。見てください、ね、まだね発売されてないんです実は。はい、ある特別なルートから仕入れまして、大人の事情で仕入れて、あまりにも二人がかわいそうだった、はい、これをね使ってまあふさふさにふさふさになりますかね、ふさふさに筆みたいにね、あーあーなのまあ、ね、ね、まあ中身だけちょっと紹介しておきます。何がいいのかな、一応入ってるのこれ女性用シャンプーで、はい、マカエキス、マカエキス、ね、あとコラーゲンアミノ酸、はい、コラーゲン、セラミド、はい、ひまわり油シアシードオイルっていうのが、まあ、リッチにブレンドされてるみたいですね。これで頭皮の奥3層お根元から浸透して根元がなかったら強くしなやかで美しい髪があります。要は毛穴の掃除ってことですね。そこをね清潔にするとね髪の毛って生えてくる。でもあればの話ですけど、ね、よく言われますよ。ちょっと匂いと味を味うん、頭洗ってたってさ体には染み込まないし直接的に染み込むっつったらどんな匂いですか？海藻系？いい匂い、全然いい匂い、うん、シャンプー、あ、いい匂いです、うん、ちょっと例えるならどんな匂いですか？わかんないです。あの、高級高級いや、危ねこって言ったそうじゃないか、高級美容室の、あー、なるほど、あ、出てきた。ちょっとだけ舐めてる、舐めましょうか、ちょっとだけ、うん、クリスじゃねえだろう。あー、ギガーギガーうるせえうるせえよ頭よし、よしな頭よしな何のためにやってるか分かんなくなるからどうだった味甘い苦いっすね、苦い苦いっす、薬油、うん、薬油、うん、まあそんなわけで、このモイストスカルプシャンプー、スカルプコンディショナー、これを使ってねふさふさ目指します。使ってみたいなって思う方はチャンネル登録、増えると思う方は高評価で、はい、よろしくお願いします。ですいません言い忘れてた、これね、キンキンで発売になるんですけど、うん、2月12日あ発売ですね。あギリギリだね、ギリギリです、はい、商品紹介終わります。終わりです。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。